けども、今日はですね、なんと撮影の合間にゲストが来てくれることができました。それでは紹介したいと思います。自己紹介どうぞ。皆さんこんにちは、佐々木穂乃香です。よしかもいいんだよ。気持ちそうなこと高木千夏です。よろしくお願いします。あなたのだけのおーちゃんだよ。もう嘘です。まーちゃんとちーこちゃんです。イエーイ。おーちゃんだよ。めっちゃ響かないじゃん。絶対言うこと言うこと聞いてくれないわ。ゲスト間違えたかな。せーの、チームしょうもないです。おーマジ 3人誰かが嘘ついて。まーちゃんはしょうもない人じゃないからやめてよ、そういうの。まーちゃんね、一番しょうもないんですよ、本当は。おーちゃんはそうは思わないよ。おーちゃんはまーちゃんしょうもないと思わないよ。やっぱ鈴木めしょうがないと思う。しょうがないよね、鈴木だからね、やっぱ。ちゃん。もう全然何も、結局誰が見てるなんて。おーちゃんだよ。そうです、今日はこの3人でラジオしています。いや、やってって言ったらやってくれたんですよ。ね、普通になってんじゃん、めちゃめちゃ普通に。もう飽きたみたいです。飽きてないよ。いや、まだやるんか。強いな。ということで、声だけで、いや、私の声は多分分かると思うの、割と2期の中で。ゲストなのに何にも話しもてくれない。だってじゃあ、ガチガチ、何も話しもてくれない。ガチにゲームじゃあほーちゃんに1個質問していい？やです。やなのかい。いいですか？じゃあ、最近学校で楽しかったことある？最近学校行ってないね。いや最悪じゃん。めっちゃ行ってんじゃん、学校。あんま行ってないね。あれ、嘘だったの？じゃあ、まーちゃんはさ、最近なんか、最近なんか、なんだろうな、お母さんに怒られたこととかある？ありましたよ。なんか友達とご飯行こうと思ったら、ママが、ママと一緒に食べようよ、みたいになって、ちょっとママと喧嘩しちゃいました。当たってる。ほーちゃんとまーちゃんってそんなに仲良かったっけ？いや、そんなに仲良くない。カジュで仲いいかな。カジュめっちゃ仲良くなる。今なら答えてくれるよ、みんな。引きこもりってきてる。中学生の学校行ってなんマジでってきてる。じゃあ、最近ほーちゃんから見るカジはどんな感じ？カジは足臭いですよ。マジか。最悪なんだけど。ほーちゃん結構いつも臭いなと思ってるんですけど。最悪。そんなこと言わなかったのに、ほーちゃんいつも。ほーちゃんも気使えるんですよ。まーちゃんは？まーちゃんは？そうですね。なんか他に最近ちょっと足臭いよりも嘘臭いなって。嘘臭いのどっちだよ。全然前そんなことしてないから。そうなんだよ。誰誰？前そんなことしてないよ。誰なの君は？まゆまゆ、吉川ママ、まゆだよ。今気使えよ。もう疲れたでしょ。もう普通にしなよ。疲れた。もうやめた。疲れた。一番真似しやすいよね、でもほーちゃんとか。まーちゃんってマジで真似できない。まーちゃんってどういう感じ？喋って。あいうえお。あいうえお。あいうえお。いや無理だよ、見ないもん。やっぱ唯一無二の声なんで。出たよ、いいな。あい、唯一無二。なんか普通なんだけど特徴あるよね。私カジーの声できる。で？カジーマリー。最悪だよ、もう。私じゃダメかな。ガッサガサやけ。ガッサガサやけ。なんで？なんでその空気の多さは。やばいな、ほんとに。ちーこちゃんもあんま真似できないね。お、開いてる。ちーこちゃんもあんま真似できない。意外と普通です。うん、そう、意外とちーこちゃんはね、あんまりない。その、特徴みたいなのがない。ノーマルで聞き取りやすいよ。
チャンバーの家事のモノマネ大好きよ。すごいやってって言われるのこれ。そう。ショールームやった。そうするとさ報告が来るの。さっき家事のモノマネやってたよまーちゃんが。わらわらっていうコメントがこっちに来るんだよ絶対。みんな仲いいの。すごいね。そうということで吉川麻衣さんと中川千尋さんでーす。すごい。私のショールームに出てくれてありがとう。今日の宣伝に来ました。何の宣伝？あんの？何の宣伝？はい、あのね、今夜10時から。はい。はい。ちょっとテレビに出ます。出るんですか？出るんですか？そうです、出ます。何のテレビ出るんですか？今日何曜日だっけ？今日めっちゃ聞いて土曜日、はい、あれだ、じゃあ土曜プレミアムみたいな。やば映画に。あ、女優業だった、女優業映画に出ます。チーコちゃん何か宣伝ある？あ、私は明日の朝からちょっとプリキュアに、はい、ちょっと出せます。やばいじゃん、もう出てそう。本当に嘘しか言わないじゃん。めっちゃ出てそう。女優とプリキュアか。もうやばいな。マジか。16歳ちょうど変身できるらしいんで。マジ、はい、もうやばい。嘘しか言わない。どうしよう。でも今日その告知できたんで、もう全然、はい、帰っても大丈夫。帰んなよ。もう全然帰っても大丈夫。おい、嵐か？嵐なのか？本当に。じゃあ逆に告知ないんですか？私ですか、はい？今日の夜はショールーム三昧です。告知です、大告知ですよ。もうしかも私今日アップガニ配信リレーなんで、チーコについてめっちゃ語るんで。え、明日私じゃない？そうなの？え、でも変わった。違うか。違う、ワンちゃんじゃない気がするな。違うか。違う気がするな。カジーは崩壊学級みたいです。え、私もじゃない？な、私と交換だったんだ。あ、そうなんだ。そうそう、交換しました。明日はしまちゃん。私いつになるんじゃ。え、ワンちゃん月曜か。ゲリス、そうです。泣いたです。嘘って伝染するのかなって。いや、私のルームだって嘘ついていいってわけじゃないからね。え、嘘はついてない。嘘ついてない土曜プレミアムに出るかいや。もうちょっと、もうちょっとすごいギリギリすぎじゃない？出ないわ。ガチャピンもしかして出る？え、ガチャピン出る、もしかして、ね、聞いてる。ガチャピン聞いてるだって、うん、すごい聞いてる。知ってる？ガチャピンの歌があるんだよ、うん、え、ガチャピン、なんかガチャピンのなんか歌があるの。踊ってほしいと覚えなきゃと思ってさ、うん、覚えるとこあるの。何それ、すごいね。それだけ。めっちゃね、終わりだって。だ、あの人がいる。あ、誰？ゲスト来ました。自己紹介してください。カジーさんのことが大好きなアミタコとニクラミです。嘘ばっかりなんだよ、この今日この4人で動くことすごい多いんですけど、もう嘘しかつかないんです。あ、そう、食べちゃうぞってやつみんな知ってんじゃん。ガチャピンなんの？なんで知ってんの？食べちゃうぞってガチャピンなんだから。だって覚えなきゃってなんだよって来てるだけなんちゃう。なんかほらね、盛り上がりそうじゃん、覚えたら。確かに。次の自己紹介でちゃんとやって。やだよ。やばいんだけど。すごい、ありがとう、みんな合間にありがとう、本当に。今日マミちゃんは可愛い。みんなベネルかいね。アミちゃんは上半身には伝わらないんだけどね、うん、私がアミちゃん可愛いって言うとカジーがね、口パクパクさせてないからね、なんかあーってそうするんだよ。何？なんか甘やかしすぎた、アミちゃん。じゃあカジーが厳しくしてよ、アミちゃん。わかった。カジーは甘やかしもしないけど厳しくもしないんですよ。そう？そうですよ。さあ厳しくしよう、アミちゃん、はい、嘘はついていけません。カジーに言われたくない。横から聞いてるから正直言って、私別に嘘ついてないのよ、別に。嘘くさいだけで嘘ついてない。一番つらいね。そうだよ、本当だよ、本当だよ。いや、もうみんな言いたい放題だな。どれが嘘なのか。みんな家事をよく知ってる。本当？家事にやりたくない、いっぱい来て。不仲じゃないですよ。昨日マミちゃんとお仕事してて、めちゃめちゃね、うん、お仕事だもんね。でもね、お仕事だけど。そうよね、楽しかったよね。お仕事は仲良くなくても できる、できますからね、全然。あ、そうなの？うん、仲良くなくてもできる。できるよ。そう、お仕事ですから。なんで、なんで、なんでこの子は見つめてくるの？なんか餌欲しいんじゃない？餌あげよう、餌。これほうちゃんのポテチ食べていいよ。ほうん、ちゃんのポテチあげなよ。なんでこの子、グッチバンバンさせてるんだけど、どうすればいい？助け求められても困るよ、どうしたらいい？これ口に入れろバカって言ってるよね。そうだよ。マジ？うちそんなにハードル高いことできない。そこの動画撮ったやろう。無理だよ。どうしたらいい？いや、実
ちゃった。やだ、早くね、私の携帯の容量ないから早く入れてね。食べる？よい、アクション。食べる？寝るない？どうすればいいの？はい、バーン。アミちゃんめっちゃ可愛い。ちょっと伝わんねえけど、ちゃんめっちゃ可愛い。じゃあ詳しくはまーちゃんのツイッターだね。ちょっと今日はあげられないけど。そう、今日あげられないわ。そうだね、いつかあげるわ。めっちゃ可愛い。あ、やだ、恥ずかしい。めっちゃ可愛いな。ちゃんとほーちゃんにも謝ってください。そうだね、ほーちゃんに。でもじゃあほーちゃんのね、ポテチ一番食べてるのまーちゃんだから。ここ戻ってきてなんか小腹空いてなって思ったらちょうど空いてあって、多分佐々木の席だから佐々木の方がいいかと思った。なんでさ、いただきますって言ってさ、取ってさ、なるのか分かんないけどバカって一番いいんだけど。またコメント来てるよ、佐々木気づかなそうって来てる。いや佐々木は全然ね、うん、私結構佐々木からじゃがりこもらうんだけど、うん、え、佐々木食べていい？はい。はい。確かに食べちゃダメって言う人はいないかもね。え、しかもなんか別に1個のマフィンを食べるわけじゃないんだから。確かに。そういうのね、食った人は言わないんだよ普通。え、そうね、もうあげた人が言うやつね。全然気にしないわ自分。でもそうね、割と人気はそういう名前ルーズですから。はい、ということで、ちょっと短い配信でしたが、どうでしたか、楽しかったですか、カジカジカジは。すっごい楽しかったです。ぼ、また来てもいいですか？絶対来ない。絶対来ないやつじゃん。いや、まあカジカジカジはですね、定期的に開催していくので、ね、準レギュラーの吉川真由とね、準レギュラーの長谷川千尋と、もう準レギュラーの2くらいがこれからもしてくれると信じています。それではじゃあ最後ね、あの掛け声で、はい、じゃあ皆さんお手前だよ、やるの、うちがやるんだよ。でいくよ、皆さん準備大丈夫できる？まだだよ、うちが言うからね、うちが言うからね、うちが言うからね、ちょっと準備できてる？ OK、ね、せーの、お手を拝借、せーの、以上、嘘だろ以上です、嘘だろ、バイバイ。敬礼だけはしてるから言って。じゃあもう一回だけやろ。お手を拝借、せーの、以上です、バイバイ。バイバイ。で、以上です、一番テンション低かった。バイバイ。